急いで線路に突っ込んだ男の意外な結末。2001年アメリカテネシー州、ある男性がかなり急いで運転をしていました。というのもその日は確定申告期限の前日で、郵便局に書類を提出する必要があったのです。早く行かなければ郵便局が閉まってしまう。しかし焦る男の前で無情にも踏切が下がり、電車が目の前を通り過ぎていきます。すると男は何を血迷ったのか、アクセルを踏み込んで、列車を弾き飛ばそうと踏切に突っ込んだのです。列車に突っ込んで五輪中かと思いきや、男は列車に突き飛ばされたのではなく、彼と同様に急いでいた別の車と衝突し、五輪中してしまうという、ダーウィン賞の中でもかなりしょぼい、結末を迎えることになりました。ちなみに列車は無傷で走り去りました。